はい、皆さんこんにちは。今回はインカム、これを導入してみましたんで、簡単にこれの紹介をさせていただきたいと思います。購入に至ったきっかけなんですが、先週家族3人でツーリング行ってきました。で、今現在インカム 4,5 年前に買ったものを使ってます。4ライダーズが2つ、6ライダーズ、これをハブとしてグループモードで使ってます。これがつながれば全然これでいいんですが、まず今の状態だとこのグループモードですね、1対1の通信であればそんなことあんまりないんですが、3台以上いわゆるグループモードでの利用になると、まずそこのグループ状態になるまでに非常に設定がややこしいです。まあ、それでもなんとなく感覚をつかんできてかなり効率的にできるようになったんですが、いざグループモードで話しかけていく、まあ、ツーリングをすると、そうですね、5分とか10分ぐらいで1台が通話切れてしまうと、一度切れてしまうと復活もなかなかしないんですね。なかなかというかもうほぼしない、要は常に2人でやってるような感じになってしまいます。で、家族でのツーリングなんで聞けた方がいいなと思って、合間合間で設定をまたやったりするんですが、やるたんびにまた時間がかかるし、いざスタートするとまた切れるという状態で非常に不安定だったんですね。もうさすがにストレスになって、以前から考えていたインカム買い直してみました。で、今回も同時に3台、そしてこの後にもう1台買わないといけないんで4台を導入するんで、さすがにいわゆる有名メーカーのものは買い切れませんでした、予算的に。でもやっぱりそこそこ良さそうなのがいいっていうところで、いろいろずっと調べてて、今回はこのフォドスポーツというところ、ここの M1S プラスというものをチョイスしました。この M1S プラスというのはこのフォドスポーツの中では割と上位機種で、以前は M1S プロっていうのが非常に評価も高かったですし、このメーカーさんのおすすめでもありました。それの、まあ、新しいバージョンとして最近出たようです。私がこれに求めるものは、基本的に一人でバイク乗ってる時の携帯での通話、そして今回問題になった家族3人でのグループモードですね、ぐらいしか実際使わないんですが、まず音声はそんなにこだわりません。まあ、いいに越したことはないんですけど、別に音楽を聴く予定もありません。重要視するのは接続のしやすさと接続の安定性なんですね。これ以外はほぼ使わないんで、もうそれだけで十分です。このフォドスポーツの方は一応機能としてこれだけあってですね、まあ、簡単に紹介すると、まあ、Bluetooth のバージョンが 4.2 だったと思います。同じメーカーの違うもので 5.0 っていうものがあって、最初はそっち側を考えてたんですけど、メーカーの方にチャットで問い合わせをすると、おすすめはこの Bluetooth 4.、これの前のモデルの1でした。で、 5.0 よりこっちを勧めた理由としては、とにかく音質にこだわってるってことだったんですけど、接続のしやすさもそんなに変わらないってことだったんで、今回こういうの新しいバージョンにしました。グループによる通話ですね、一応4人って書いてあるんですけど、ホームページでは確か6人、6台までいける状態だったと思います。あとこれには FM ラジオ、ノイズキャンセリング機能がついてたと思います。まあ、実際僕が使うのはグループモードと Bluetooth のバージョンによる安定性、この2つに大いに期待しているところです。まあ、もう一つノイズキャンセル、これで音声が少しでもいいのならそれに越したことはないんで、まあ、ここまでの機能はいらないんですけど、あるに越したことはない。で、もう一つこの機種に関しては音声を切るモードっていうのがありました。いらないなと思ったんですが、前回家族でツーリングした時に、僕花粉症でこの時期くしゃみを結構します。する方はこれ全然どうにもないんですけど、された側は耳が痛いそうです。音声を一時的に切るモードですね、これがあればくしゃみが出そうな時に切ればいいなっていう気持ちもあって、ちょっとこれは期待したんですが、実際はボタンを3秒以上押さないと切れない。で、くしゃみを我慢、3秒我慢できるかなってところが今回のポイントになるんですが、まあ、ここは乞うご期待ってところで、というような機能がついています。なんで機能的には見劣りをしない機能だと思います。
で、中の取説ですね。これも一応簡単な操作マニュアルですね。っていうものと、はい、ちゃんとした説明書も、日本語、中国語とバージョン分かれて入ってます。この動画の前に、ちょっと動作テストっていうところで、簡単な操作だけやりましたが、操作は至って簡単で、そして普通につながりました。この手の商品というのは普通につながることが重要で、つながらないイコールそれは初期不良とかそういう問題になるんで、当たり前のことなんですが、それが普通につながったということが非常に嬉しいことです。というような今回の商品です。で、実際今度家族で使ってみて、声の使用感とかは感想として述べていきたいと思います。昨日簡単に動作確認した時の動画撮っておりますので、操作の感じは参考として見てください。またバイク乗ってる方とかでインカム買おうかなとか、あるいは新調したいなっていう人がいれば、このメーカーさん非常に安く、そして評価も結構高かったんで、もしこのメーカーさんとかこのインカム興味がある方は、この動画参考になれば嬉しいなと思います。この動画ではたまに乗るバイクの風景、ツーリング風景とか、そういったものを載せております。よかったら今後も見ていただけたらと思います。それでは今回のこのインカム、参考にしてください。フォードスポーツ M1S プラス、箱を開けるとユーザーマニュアルとクイックスタートガイド、これが入ってます。ちょっとこうしますね。本体と同胞物として、はい、スピーカーとマイク、ね、充電ケーブルとフルフェイス用のマイクになってます。多分これ AUX の、差し込みコードだと思います。これが入ってます。ヘルメットに装着するための金具、ベース、土台ですね。スポンジ類になってます。パッケージ内容として、本体、スピーカー、ハードマイク、あとは USB ケーブルですね。ちなみにこれ USB-C になってます。ちょっと端子金具なんで市販の一般的な USB-C ケーブル刺せないみたいなんですが、一応形状とすると USB-C です。あとソフトマイク 2.5mm、3.5mm のケーブルですね。あとベース、クリップっていう感じですね。まずボタン類が4つです。4つで構成されてて、ボリュームのマイナスボタン、プラスボタン、側面の前にインターコムボタン、機能ボタン、この4つの割り当てになってます。あとはここに差し込み口があります。で、あとはこれをもとに動作確認をしたいと思います。映るかな。こういった形で3つ並べてみました。仮に ABC としてみたいと思います。まず電源ですね。電源のオンオフですが、インターコムボタンとこの機能ボタン、これを同時長押しで3秒のようです。押します。今聞こえにくいと思うんですけど、電源が入るとコミュニケーションシステムようこそとアナウンスが流れます。今のインカムはそういうの当たり前だと思うんですけど、僕が持ってるやつは、そういったアナウンス系は全然なりませんです。で、今青く光ってると思うんですよね。見えるかな、はい、これで電源が入りました。で、あとは単純にボリューム大きく小さく、バッテリーの残量、これを調べることも可能だそうです。で、それはマイナスボタンとこの機能ボタンを3秒、ちょっと聞こえるかな、90% 以上あります。聞こえましたか。一応今 90% バッテリー残量 90% とアナウンスされました。まずベアリングなんですけど、まずこの AB2 台をベアリングする場合、それぞれの電源を入れます。はい、
これも電源入りました。ちなみに今はペアリングされてません。でここでこの本体のペアリングになるんで、2台のペアリング方法、まず A 側のインタークムボタンを3秒長押ししてペアリングモードにしたいと思います。はい、今これペアリングモードになってるようです。次 B 側ですね。 B 側はこの機能ボタン、ここを3秒長押しする方です。お、来た。今ペアリングって言ったスピーカーでは言ってたんですけど、はい、聞こえますか。こっちじゃないわ、こっちでこうかなっていう感じでペアリングされました。はい、1対1の場合はこれで完了のようです。ちょっとマイクが近いからハウリング起こしてますね。インターコムを終了する場合は A または B のインターコムボタンを押せばいいそうです。今回ちょっと A で押しますね。これでインターコム終了です。今はペアリングされてません。で問題は、私の場合2台以上のグループモードでのペアリングですね。これをやってみたいと思います。それぞれ3台を電源をまず入れて、両方電源切ってるんで入れます。はい、今3台電源入りました。まずA と B をまずペアリングして、その後 B を B 側の操作で1回ペアリングをオフにして、で B 側でペアリングモードにして、それを C につなぐというものみたいですね。 C でつなぐ、やってみたいと思います。まずペアリングモードにします。はい。で、B。ペアリング。あ、今、つながりました。で、B を一回インターコムボタンを押して、ワンタップ1回押してペアリング状態を切ります。はい、今ペアリング解除されました。この状態でもう一度 B のインターコムボタンを3秒長押しして B をペアリングモードにします。今検出中とスピーカーから言ってたんで、今度は C ですね。 C をこの機能ボタンの3秒長押しをすることでペアリングモードにします。はい、今ペアリングモードになりました。はい、はい、今つながりました。 C はB と A とつながってます。で今度は A、 はい、 A もつながってます。じゃあ B のマイク、はい、つながってます。はい、これで3台同時でつながりました。あとこの後のちょっと切りますね。あとこの後のこの2台はつながってるんで、じゃこれもオフします。これで全体切れた状態。あとこの後のグループモードが切れないかっていう安定性に関しては実際試してみたいと思います。という感じで、まず1対1のペアリングと1対多のペアリングは割と簡単そうでした。まだちょっと操作に戸惑いがあるんですけど、これはもう慣れでしょうかね。このクイックガイドに操作の簡単なやり方、ボイスコマンドのやり方書いてます。で、
まあ、基本的な操作と、まあ、携帯とつながる携帯モード、あとマイクミュートですね、さっき言ったように。で、音楽を聴いたり、そして音楽を共有で聴くこともできるみたいです。あと FM ラジオグループモードですね。あとユニバーサルインカーカムといって、他社のインカムとか、まあ、そういったものと通信することも可能だそうです。以上、自分が使う機能を中心とした、まあ、接続のやりやすさを検証してみました。参考になれば幸いです。それでは、はい、以上、簡単に触った感想です。感じとすると、まあ、グループモードまでの工程でいくと、以前のものよりも慣れてしまえば簡単のような感じがします。あと問題はこれの安定性になるんで、これは実際試した後に感想として述べてみたいと思います。この動画が参考になればいいんですが、また次回お会いしたいと思います。よければチャンネル登録お待ちしております。それでは。